もさ、くしゃみが出そう。うおーくしゃみ出た、2回も。ブレスよ。センキュー。ありがとう、ありがとう。センキュー、センキュー。2連続あなたのことを好きな人がいるって小学生の時に聞いたことある。そのことを好きな人がいる。そんなのモテ期照れちゃうな。ラブソースイートってこと？マーキーな